エアコンや大掃除、自宅の大掃除をしております。窓を高圧洗浄機ね、いつもエアコンを洗っている高圧洗浄機で窓とサッシを洗っておりました。そうしたら洗濯場のところにね、エアコン室外機置いてあるんだよね。そうするとここほこりが溜まってんじゃねって見たら、やはりこのように、これじゃあね、熱交換の効率悪くなるよっていうことで、急遽エアコンの室外機洗ってあげることとしました。これで電気代も節約できるよと。これで2026年いい年が来るぞ。